遊んで覚える言葉と数と ABC。 タッチスクリーンの始めるボタンをタッチしてね。お話モードを始めるよ。ここはソドー島。自然が豊かな美しい島だ。ソドー島の鉄道では毎日たくさんの機関車たちが働いているぞ。ようこそソドー島へ。私はトップハムハット卿、ソドー鉄道の局長だ。今日から君もこの島の一員だ。歓迎するぞ。はじめまして、僕トーマス。これからよろしくね。トーマスと一緒に線路を走りながら楽しく勉強をしていくんだ。線路を二人で探検していけば素敵なご褒美がもらえるかもしれないぞ。どんなご褒美がもらえるんだろう。ドキドキのワクワクだね。二人で力を合わせて頑張ってくれよ。ではトーマスと一緒に出発進行だ。さあ、僕と一緒に冒険へ出発しよう。どのお話をやってみる？ヒロのお話。おーい、トーマス。トーマスはおるか？ある日、トップハムハット卿が機関庫にやってきました。はい、ここです。どうしたんですか、トップハムハット卿。この本をヒロに届けてくれ。彼の故郷から届いたものだ。トップハムハット卿はそう言って本を渡すと、真剣な顔をして言いました。どうか大切に扱ってほしい。頼んだぞ、トーマス。わかりました、トップハムハット卿。特別な仕事を頼まれたトーマスは嬉しくなって大きな声で答えました。俺がついて行ってやろうか、小さな機関車トーマス。お前たちだけじゃ頼りないからな。するとそこへゴードンがやってきて、トーマスをからかいました。そんなことないさ、僕らだけでもちゃんとやり遂げてみせるよ。トーマスはムッとした顔でゴードンに答えました。さあ、ヒロに会いに行こう。そう言うとトーマスは張り切って出発しました。進む場所をタッチして選んでね。さあ、出発だ。さあ、あいうえおの問題だよ。正解の文字を選んでね。1問目、タコ。よく頑張ったな。ゆっくり休んでくれたまえ。タッチスクリーンの始めるボタンをタッチしてね。お話モードを始めるよ。さあ、
何をしようか。ヒロのお話、進む場所を立って、よし頑張るぞ。仲間が故障で動けないようだ。急いで助けに行ってくれ。仲間が故障しているよ。ネジを回して助けてあげよう。よくやったな。カードと線路パーツをよく頑張ったな。ゆっくり休んでくれたまえ。タッチスクリーンのお話モードを始めるよ。どのお話？ヒロのお話。進む場所をタッチして選んでね。さあ出発だ。数字を学ぼう。答えの数字を選んでね。1問目。線路パーツをよく頑張ったな。ゆっくり休んでくれたまえ。タッチスクリーンの始めるボタンをタッチ。お話モードを始めるよ。さあな。ヒロのお話。進む場所をタッチして選んでね。線路をタッチしてスライドさせると左右に動かせるよ。よし頑張るぞ。ヒロ、あなたにこの本を届けに来ました。あなたの故郷から届いたものです。どうぞ。トーマスはトップハムハット卿から預かった本を無事に届けることができました。ありがとう我が友、とても嬉しいよ。そう言って感謝したヒロは故郷からの本を大事に受け取りました。そしてトーマスに提案しました。そうだトーマス、日本の言葉を勉強してみないかい？私もできるだけ手伝うから一緒に頑張ろう。ヒロは嬉しそうにそう言って問題を見せました。よし、物の名前に挑戦だ、挑戦だ。正しい絵を選んでね。1問目。残念。ありがとうトーマス、さすが我が友、君たちはとても頼りになるな。どういたしまして、
僕たちもお役に立てて何よりです。そう言って二人は楽しそうに笑い合いました。なんだトーマス、無事に本を届けられたのか。わざわざ心配して損したぜ。そこにゴードンがやってきました。トーマスのことが本当は心配だったゴードンはほっとしていました。どんな問題、ついてきてくれたのかい。ありがとうゴードン。本当は優しいゴードンにトーマスはお礼を言いました。トーマス、君は仲間に恵まれているな。とてもいいことだ。私もこれから君たちと共に頑張ろう。よろしく頼むよ。ヒロもにっこり笑って言いました。はい、こちらこそよろしくお願いします。トーマスは役に立つことができて幸せいっぱいになったのでした。最後までよく頑張ったな。む、よく頑張ったな。ゆっくり休んでくれたまえ。タッチスクリーンをお話モードを始めるよ。さあ、何をしようか。ヒロのお話。おーい、トーマス。トーマスは、はい、ここです。どうしたんですか。この本をヒロに届けてくれ。彼の故郷どうか大切に扱ってほしい。頼んだぞ、と。わかりました、トップハムハット卿。俺がついていってやろうか。小さな機関車トーマス、お前たちだけじゃ頼りないからな。そんなことないさ、僕らだけでもちゃんとやり遂げてみせるよ。トーマスは、さあヒロに会いに行こう。そう言うと、進む場所をタッチして、さあ出発だ。仲間が故障で動けないようだ。急いで助けに行ってくれ。仲間が故障しているよ。ネジを回して助けてあげよう。やったね。よくやったな。よく頑張ったな。ゆっくり休んでくれたまえ。タッチスクリーンのお話モードを始めるよ。さあ、何をしようか。ヒロのお話。進む場所をタッチして選んでね。線路をタッチしてスライドさせると左右に動かせるよ。さあ、トビーのお話。トビー、一体どこに行ったのかしら。ある日、エミリーは独り言のようにつぶやきながら走っていました。そんな時、トーマスに出会いました。やあ、エミリー、どうしたんだい？トーマスは、様子がおかしいエミリーを心配して質問しました。実は、トビーが綺麗なお花の咲いている場所を教えてくれるって言ってたんだけど、彼が見当たらないのよ。エミリーはトビーが見つからなくてうんざりしているようでした。トーマス、あなたトビーがどこにいるのか知らない？トビーなら北の支線で働いているはずだよ。僕たちが探してきてあげる。トーマスは困っているエミリーの役に立てて上機嫌でした。ありがとう、頼んだわよ。エミリーも嬉しそうに答えました。よし、トビーを探しに北の支線を目指そう。トーマスは蒸気を上げてすぐに出発しました。進む場所をタッチして選ぶ。よし、頑張るぞ。さあ、数の問題だよ。同じ数の絵を選んでね。1問目。正解。2問目。正解。3問目。正解。
正解。5問目正解。結果発表。大変よくできました。よくやったな。よく頑張ったな。ゆっくり休んでくれたまえ。タッチスクリーンのお話モードを始めるよ。さあ、何？トビーのお話。進む場所をタッチして選んでね。よし、頑張るぞ。迷路で遊んでみよう。時間内にゴールしてね。始め。よく頑張ったな。ゆっくり休んでくれたまえ。タッチスクリーンお話モードを始めるよ。どのお話？トビーのお話。進む場所。よし、頑張るぞ。線路に何かあって通れないようだ。急いでどかしてきてくれ。線路に樽があるよ。タッチしてどかそう。やったね。よくやったな。カードと線路パーツをプレ。よく頑張ったな。ゆっくり休んでくれたまえ。タッチスクリーンお話モードを始めるよ。さあ、トビーのお話。進む場所をタッチして選んでね。よし、頑張るぞ。あいうえおおべ。正解の文字を選んでね。1問目話。進む場所をタッチして選んでね。よし、頑張るぞ。トビー、エミリーが君を探していたよ。一体どうしたんだい？トーマスはやっと北の視線にいたトビーを見つけました。でもトビーはなんだか困った顔をしていました。この問題がどうしてもわからなくてね。悩んでいたらいつの間にか時間が過ぎちゃったんだ。トビーは落ち込んでいて声には元気がありませんでした。トーマス、君たちの力を貸してくれない？もちろんさ、トビー。困っているトビーのためにトーマスは問題に挑戦することにしました。図形
同じ形を影に重ねてね。1問目。丸。正解。2問目。星。正解。3問目。四角。正解。4問目。四角。正解。5問目。四角。正解。トビーは嬉しそうでした。エミリーを呼んでくるからちょっと待ってて。トーマスはエミリーがいる場所まで急いで走っていきました。いたいた、よかった。トビー、あなたを探していたのよ。エミリーはやっとトビーに会えてほっとしていました。あら、ここには綺麗なお花がたくさんあるのね。エミリーは目を輝かせていました。そうさ、エミリー、君に教えようとしていた場所はここなんだ。そう言ったトビーの目の前にはお花畑が広がっていました。すごいや、トビー、よくこんな場所を見つけたね。トーマスもそれを見て驚きました。そうね、とても綺麗だわ。ありがとう、トビー。君たちに見せられて僕も嬉しいよ。トビーはエミリーとトーマスの笑顔を見てとても喜びました。最後までよく頑張ったな。ゆっくり休んでくれたまえ。タッチスクリーンのお話モードを始めるよ。さあ、何をしようか。スペンサーのお話。あ、あれはジェームスじゃないか。おい、ジェームス。トーマスは学校へミルクを届けに行く途中、ジェームスに出会いました。こんにちは、トーマス。いい天気だね。今日はどこまで行くんだい？トーマスが呼びかけると、ジェームスが陽気に答えました。このミルクを学校のみんなに届けるところなんだ。君はこれからどこに向かうの？僕はこれからお城に行くのさ。公爵様の荷物を届けにね。トーマスが質問すると、ジェームスは誇らしげに答えました。やあ、諸君、ちょっとそこをどいてくれたまえ。そこへスペンサーがやってきました。公爵様をお城にお連れするところなんだ。大事な仕事だ。のんびり走る君たちには絶対にできない仕事さ。なんといっても僕はソドー島で一番速い機関車だからね。スペンサーはいつものように自分の速さを自慢していました。それではお先に、のんびりな機関車くん。スペンサーは笑いながらお城に向かって行ってしまいました。なんてやつだ。ジェームス、僕らも君を手伝うよ。協力してスペンサーを見返してやろう。スペンサーにバカにされ、トーマスは怒っていました。ありがとう。よし、スペンサーなんかに負けないぞ。でも、ミルクを運ぶ仕事をしなくてもいいのかな。ジェームスもやる気は満々でしたが、トーマスの仕事が遅れないか少し心配になりました。進む場所をたよし、頑張るぞ。色当てで遊ぼう。同じ色の荷物を貨車に入れてね。はじめ。
ったな。よく頑張ったな。ゆっくり休んでくれたまえ。タッチスクリーンお話モードを始めるよ。さあ何をし、スペンサーのお話。進む場所をタッチ。さあ出発だ。足し算を勉強しよう。答えの数字を選んでね。1問目6。正解。2問目7。正解。3問目9。正解。4問目4。正解。5問目7。正解。結果発表。大変よくできました。よく頑張ったな。ゆっくり休んでくれたまえ。タッチスクリーンのお話モードを始めるよ。どのお話？スペンサーのお話。進む場所をタッチして選んでね。さあ出発だ。仲間が故障で動けないようだ。急いで助けに行ってくれ。仲間が故障しているよ。ネジを回して助けてあげよう。やったね。よくやったな。カードと線路よく頑張ったな。ゆっくり休んでくれたまえ。タッチスクリーンのお話モードを始めるよ。さあ何、スペンサーのお話。進む場所をタッチして選んでね。線路をタッチしてスライド。よし頑張るぞ。さあ並び替えをやってみよう。正しい順番で並べてね。1問目セミ。正解。よく頑張ったな。ゆっくり休んでくれたまえ。タッチスクリーンお話モードを始めるよ。どのお話？スペンサーのお話。進む場所をタッチして選んでね。線路をタッチ。よーし頑張るぞ。同じ形を選んでみよう。同じ形を貨車に入れてね。はじめ。
よく頑張ったな。ゆっくり休んでくれたまえ。確認や設定を行うよ。おうちの日データの削除を行います。タッチスクリーンお話モードを始めるよ。どのお話？スペンサーのお話。進む場所をタッチして、よし頑張るぞ。仲間に会ったら汽笛を鳴らして挨拶するんだぞ。よくやったな。カードとよく頑張ったな。ゆっくり休んでくれたまえ。確認や設定を行うよ。おうちの日データの削除を行います。タッチスクリーンお話モードを始めるよ。どのお話？スペンサーのお話。進む場所をタッチして選んで、よし頑張るぞ。やあトーマス、一体どうして君がここにいるんだい？どうだいスペンサー、君に追いついたよ。僕たちだって本気を出せば君よりも役に立ってみせるさ。猛スピードで走ってきたトーマスは自慢げに言いました。やれやれ、僕だけでも十分役に立つのに。スペンサーは呆れていました。君なんかが役に立つのか試させてもらおうじゃないか。そう言うとスペンサーはトーマスに問題を見せてきました。さあ ABC にチャレンジだ。1問目、 Bear の B を選んでね。 Bear。選んでね。アップル。正解。3問目、トメイロの T も選んでね。トメイロ。正解。4問目、ロケットの R も選んでね。ロケット。ノートブックの N も選んでね。ノートブック。正解。結果発表。大変よくできました。君たちなかなかやるじゃないか。見直したよ。スペンサーは驚いていました。どんな問題？もうのんびりなんて言わせないぞ。見事問題を解いたトーマスはすがすがしい気分でした。おいトーマス、ミルクを運ぶ仕事はどうなっているのかね。そこへやってきたのはトップ派のハット教でした。学校のみんなはずっと君を待っているんだぞ。ハット教はカンカンに怒っていました。ハムハット教、すみません。トーマスはそこでようやく自分の仕事を思い出しました。スペンサーに負けない役に立つ機関車であることを見せたくて、すっかりミルクのことを忘れていました。トップハムハット教に叱られたトーマスは自分が情けなくなりました。今からではとても遅くなってしまうぞ。困ったものだ。そういったトップハムハット教は大きくため息をつきました。任せてください。こんな時こそこの僕の速さが役に立ちますよ。するとスペンサーが笑顔でトップハムハット教に言いました。ありがとうスペンサー、君の速さが心強いよ。トーマスは恥ずかしそうな顔でそう言いました。いいさトーマス、これからは君とも力を合わせていこうじゃないか。僕が一番であることに変わりはないけどね。スペン
サーは誇らしげな顔で学校に向かって走り出していきました。最後までよく頑張ったな。ムービーをよく頑張ったな。ゆっくり休んでくれたまえ。タッチスクリーンの始めるボタンをタッ、お話モードを始めるよ。どのお話